そうか、メルは初めて海に来たのだったな。今日は存分に楽しんでくれ。夜はお兄ちゃんがうまいもの用意してるって、楽しみ。ええ、ですが昼も退屈させませんよ。妹を飽きさせないのも姉の役目です。そのためにも店から魔道具を持ってきたんです。今日はこれで遊び倒しましょう。ねえ、それって本当に大丈夫なの？私心配なんですけど。同感だな。役に立つ気が一切しないんだが。クレームは品物を見てから言ってください。これなんかは自信ありますよ。ビーチボールか、なかなかいいものを持ってきたな。ただのビーチボールじゃありません。強い反発力を持ち、軽く叩くだけでものすごい威力で飛んでいきますよ。遊びに威力とかいらないだろう。他には？こちらもなかなかの一品ですよ。絶対に日焼けしたくない人のためのビーチパラソルです。光や熱を一切通さないので、傘の下は真っ暗で冷え冷え。休憩にもってこいですね。絶妙に使えないですね。それじゃあこの花火も？お目が高いですね。直視できないほど眩しい、その名も閃光花火です。うん、ウィズ魔道具店が海でも通常営業なのは分かった。普通に遊ぶとするか。待ってましたわ。私海に入りたくてうずうずしてましたの。私も海はうまいものがいっぱい。他にこんな商品もって、もう誰もいないじゃないですか。泳ぎますわよ。一番乗りは私ですわ。おい待て、まずは準備運動を。そんなのいりませんわ。それ飛び込み禁止だ。いいか、海に入るときはこうやってゆっくりと。カズマ、メルの周りに魚が浮いてきてるけど、もしかして。まあ、私いつの間にか放電してましたわ。ま、魚も取れたし結果オーライですわよね。そういうわけあるか。他の客の迷惑になるから電気は抑えるようにな。あら、そういえばダクネスさんはどこへ？ご自分からしびれる海に突っ込みそうなものですが。さりゃ。兄ちゃん、ヤドカリ捕まえた。さすがは我が妹、幼いながらもすでに一流の狩人ですね。見て、さっきカニも取った。里に戻ったらこいつらが立派になるまで育てる。育てるのか。米っ子のことだ、てっきり食べるものとばかり思っていたが。ちゃんと餌やって成長させたら霜降り赤ガニに進化する。そしたらもっとうまい。いや残念だがそれは。し、言葉よりも経験ですよ。時には自分でやらせてみることも大切なのです。そうか。美味しい霜降り赤ガニになればいいな、米っ子。ジュルリン、やっぱり今食べても。米粉、今ここで生で食べるのはやめておきましょう。うん、いい匂いですわ。こうやって食材をまとめて網の上で焼くのですね。バーベキューって言うんだ。シンプルだけど味は期待してくれていいぞ。姉ちゃん、まだかな。もういい。もう少しですよ。のんびり待ちましょう。わかった。あと、あいつもバーベキューで料理するの？あいつ？メガバット？こんなやつ料理なんてしませんよ！匂いにつられてやってきたのでしょうか。食事は戦いの後になりそうですね。だな。行くぞみんな。
このスバ、えい、チョコマカト、これでは攻撃が当たらないではないか。ダークネスの攻撃が当たらないのはいつものことじゃない。でもこのままじゃ拉致が開かないわよね。少しでも動きが止められたら。そうだ、ウィズ、商品の花火ちょっと借りるぞ。ええ、構いませんが。ありがとな、ティンダー。行くぞ、みんな目をつぶれ。何が起きた。ウィズが持ってきた閃光花火ってやつだ。これでメガバットも目がくらんだだろう。一気に畳みかけるぞ。やりましたわね、ウィズの魔道具のおかげですわ。普段はろくでもないガラクタばっかりだけど、今回ばっかりは役立ってくれたわね。はい、本来の用途とは少し違いますが、応用が効くのもうちの魔道具のいいところです。まあこのビーチボールも戦闘用と考えればいい品物ですよね。遊びでは一切使えませんが。なんだか複雑ですが、お役に立てて光栄です。よーし、バーベキューも仕切り直し完了だ。もう焼けてるからどんどん食ってくれ。いただきまーす。あまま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 、ま、ま、ふぅ、ごちそうさまです。もう食べられません。ああ、メルがここで取ったという魚も食べたからな。コメッコ、満足したか。うん、うまかった。でも本気出せばまだいける。腹八分目でやめとけよ。何しろ今日のお楽しみはまだ残ってるんだ。これを見ろ。おお、花火。夏の夜と言ったらやっぱこれだろう。さあみんなで花火大会だ。花火ならこちらも負けていませんよ。線香花火だけでなく、いろんな種類のものを持ってきたんです。さすがウィズ、ちょっと分けてくださいまし。さあ着火ですわ。おお、ロケット花火に似てるな。ん、なんかこっちに向かってきてる気が。カズマさん、なんか私狙われてるんですけど。そちらの花火は近くにいる人を追いかける自動追尾機能が備わっているんですよ。すごいでしょ。すごいわけあるか。食べた後なのに元気ですね。我々はカズマの持ってきた花火でまったり楽しみましょう。そうしましょうか。特別な仕掛けのない花火もこれはこれでいいものですね。ちょっと休憩ですわ。一旦こちらの花火を楽しみますの。我が名はコメッカ、弾ける火花を自在に操りし者。かっこよく決まりましたね。次は二刀流に挑戦する。見ててお姉ちゃんたち。やはり花火はいいものだ。派手で綺麗だがどこか儚い。それに引き換え。ちょっと、なんでそんなに殴ってるのよ。私が大変な目に遭ってるって言うのに。いやー、こいつどこまで追ってくるんだよ。ウィズ、これは最高の魔道具ですわ。まとめて買わせてくださいな。本当ですか。お買い上げありがとうございます。この状況で商談するな。このスパ、こうして火花を眺めていると心が洗われるようです。今夜は目いっぱい楽しんで、明日からまた頑張りましょう。
花火、とっても綺麗ですね。すぐに消えてしまう儚さもまたいいものです。花火を楽しむのはいいですが、火傷しないように気をつけてくださいね。夏の夜のひとときをしばらく楽しみましょうか。花火、とっても綺麗ですね。すぐに消えてしまう儚さもまたいいものです。花火、とっても綺麗ですね。すぐに消えてしまう儚さもまたいいものです。海は最高、泳ぐの楽しい、食い物いっぱい。変な貝見つけた、これうまい。海辺の稲妻こと私が真夏のゲームを制しますわ。さあ勝負ですわ。まだまだ遊び足りない。次はこの花火で。あら、風邪でもひきましたの？ちょっと冷えてきましたがね。そうだな、今日はこの辺にしとくか。まだいける、遊んでれば寒さも減っちゃら。なるほど、子供は風の子ってやつだな。でも無理はするなよ。我が名は米っ子、寒さに負けず夜の闇を派手に彩るもの。いざこの花火の束に着火。待て待て、その量に一気に火をつけたら危ないだろう。でもこれくらいやらないと派手でかっこよくない。いやそうは言ってもだな。どうやら私の出番のようですわね。いや別に出番でもなんでもないが、何するつもりだ。花火に負けないくらい派手で綺麗な私を見せてあげますの。いいなずまおー、すごい、かっこいい。おお、たまやって、こんなところに稲妻落としだ。花火に引火したらどうすんだ。あら、そうでしたわね。それはそれで見てみたいですが、もう一回お願いします。お願いするんじゃない。まったく、危ないことは禁止だからな。このスバ